この先がアンダーゼロみたいね。優子たちはきっともうたどり着いてるわ。急ぐわよ、リベリオンズゴーバイ。嫌がったな、暴走女。まだこの程度でよかったぜ。君たちも一緒に来てくれるのか？あんたたち何よ、今さらどの面下げて。そうか、あれね、先に進ませて雑魚をやっつけさせて後から悠々と美味しいとこを持っていくっていうあれね。なんて卑怯な、なんて卑劣な、そんなこと絶対許さないんだから。一人で盛り上がってんじゃねえよ。俺はオタクをアンダーゼロに近づけたくねえだけだよ。うわあ！そう。ジャジャエンの骨付き馬肉だ。ジャジャエンの馬肉？選ばれたセレブしか食べることが許されない。うわ！食いたいか？食いたいよ。ちょろいな。これだから単細胞の集まりだって言うんだよ。さて、ここまで来たからには行くしかねえよな。ついでにユーゴとザクソンの連中も止めてやるのさ。のう、付き合ってくれるだろ？そうか。
ここまでたどり着けたハッカーはこれだけか。思っていたより少ない。途中であの不細工の声がしましたわ。おそらくあいつに足止めされてるに違いますやろうか。さあ、夕ご飯。これが最後のセキュリティドス。このセキュリティを破り、僕はエレンの真実を手に入れる。そして、エデンの秩序をこの手で取り戻すんだ。夕ご飯ならきっとハッカーの、いや、エデンのリーダーになります。エデンのリーダーだ？笑わせんじゃねえ。おやおや、誰か思ったら柔道の元リーダー新田さんやないの。確かアンさんのチームは昔このアンダーゼロに挑んで負けて惨めに解散したんちゃいますの。へえ、よく知ってるじゃねえか。負け犬はおとなしゅう、尻尾を巻いてとっとと消えてんか。確かに俺たちは負けたさ。けどそのセキュリティに負けたんじゃねえ。セキュリティを破った直後、何かが俺たちに襲いかかってきたんだ。俺たちは何が起きたかわからないまま一瞬でアカウントを破壊され、エデンに近づけなくなった。あれは、あいつはセキュリティなんて生優しいもんじゃねえ。仲間の何人かはおかしくなっちまった。無事だった仲間を、圧倒的な力の差に自信を失ってハッカーを引退。そして俺はチームを解散した。俺は警告に来たんだ。仲間を危険な目に遭わせたくねえなら、アンダーゼロに近づくな。その話が真実だという証拠はどこにある？君が僕たちの身を案じてわざわざここまで来たというのは。本当はノキアのアホを止めに来たんだけどよ、目の前でオタクらがあいつの餌食になるのを黙って見てるのもなんだか気分が悪いだろ。それが本当だとしても僕にはやめられない理由がある。たとえリスクが伴おうとも手に入れなければいけないものがあるんだ。さあさあ、余計なおせっかい焼きの出番はこの辺で終わりにしましょう。そのサチウス顔も見飽きたどこや。へへ、俺たちが二人で来たと思ってんのか。甘いぜ。黙ってて悪かったな。こいつらは昔の俺の仲間、柔道の元メンバーたちだ。かつてアンダーゼロを破ったメンバーが今回だけ火星に集まってくれたのさ。相手に不足はねえだろ。元伝説
烈なハッカーチームを倒して名実ともにエデンの頂点取ったりますぜ。もったまっ世のため人のためデジモンのためのさまる悪を退治する。その名もリベリオンズ。デジモンと人類をつなぐ希望の架け橋、ただいま誕生。元伝説のハッカーチームだとかエデンの頂点とか、あたしがいないところで話を勝手に進めないでよね。デジモンをこき使うハッカーども、よーく聞きなさい。デジモンたちはただのプログラムじゃない、ちゃんと生きてる生命体なのよ。だから今すぐデジモンを解放して友達として仲良くしなさい。ああ相変わらず空気を凍らせるのが得意なブサイクアンやわ。どうやら聞けない事情があるほな簡単な話やわ。最後に立ってたチームが勝者。仕方ねえ、行くわよ。絶対にいざ突撃。俺が勝ったらおとなしく言うことを聞いてもらう。いいな。いいさ、僕が負けるとは思えない思いのほか口のへ。君の方こそ。さあ行こうか。
かなかやるみたいだね。お前もな。君のような旧タイプのハッカーではデジモンプログラムは使いこなせないと思っていた。ことデジモンに関しちゃギーククラスの専門家がいてね、持つべきものはってやつさ。それに何かとうるさいやつもいるしな。だからデジモンはプログラムなんかじゃないって。何回説明したらわかんのよ。そんなこといくら説明されたかで興味おまへんな。わっユーゴこそわっちのすべて。ユー、それがわっちの命の使い方どす。バッチが欲しいのはユーゴハン、彼女だけ。意外と一途なのね。性格はいけつかないのにうっかりキュンとしそうになったんじゃないの。お彼女、今一つ気づいたことがあります。バッチとアンさんよう似てるみたいですな。え、ちょっと何を急に。やめてよそういうこと言うの。同族嫌悪ってやつやろうか。え、同族嫌悪。おしゃべりはし言うてもこの前の時とそこまで変わってるとは思えません。特訓して絆を深めて力をつけたもん。この前みたいに簡単にはいかないんだからね。せやったら安城楽しま。よし、いざ勝負。何が特訓や、何が絆や、口ほどにもあらしまへんな。これで終わりや。マッハスティンガービクトリー。終わらない。私たちの温泉卓球は、カラオケオールは、ラブラブデジモン絆大作戦はこれから始まるんだから。ウォーグレイム。メタルガルルム。
よし、いざ勝負。これは私とデジモンたちの絆がもたらした奇跡を。え？え？モモグレイモン、メタルカルルモン、どうなってるの？アンさん、あんだけドヤ顔でデジバイス振りかざしといて、行き当たりばったりだったんかいな。我が名はオメガモン。友との確かな絆に今答えよう。私には全部分かってたんだから。ベイ、今度はさっきみたいに行かないからね。覚悟しなさい。その身で味わえ。にせよ勝負ありみてえだな。それともまだ続けるか。どうして邪魔をするの。私は父が残した夢の世界を守りたいだけなのに。おいおい、なんだよ急にめめしくなりやがって。父がってどういう。はいはいはい、ご苦労様。あっ、よく頑張ったわね。お姉さん、ほんと感心しちゃったわ。リエさん、あとはもう休んでてくれていいわよ。あなたの役目、これで終わったんだもん。ここにみんなを連れてくるのが、あなたの、ユーゴくんの役目だったの。筋抜き通りここにみんなを集めてもらったな。そしたら、なんだこれ、どうなってる。ハッカーちゃんたちってば本当にバカよね。手のひらで転がされていたとも知らず、こんなところまでモコの子と集まってくれてありがとう。あなたたちの二点軸で青臭い精神エネルギー、お姉さんは京子さん、無事繋がったようだな。しかしどうやらそう長くは話した。どうなってるんです、これって一体。何者かによってそのエリアに高密度のデジタルウェーブが流し込まれているらしい。何者かって、なもん岸辺に決まってんだろ。そんでどうすりゃいいんだこの状況。打開策は至ってシンプルだ。イーターたちはデジタルウェーブに引きならば、デジタルウェーブを流し込んで、そうすればイーターがこれ以上現れることはないだろう。簡単に言ってくれるよな。流入口を探ったってこの状況だぜ。私そもそもこの状況がよく分かってないんですけど、全然飲み込めてないんですけど。
説明してやっから、ちょっと黙ってろ。君たちはそんな状況下にあってもいつもと変わらぬペースで行くから、少し安心した。君たちならそのピンに特製物質を入れてきている。必ず無事に帰ってください。特製ブレンドっつったか。嬉しくってな。デジトウェーブの流入口、あれみたいですな。とりあえず今は一時停戦ね。あの穴さっさと塞いじゃおう。リュウ様、なぜなぜこんなことを。今はそんなこと気にしてる場合じゃないでしょ。その通り。このままイーターが増え続ければ我々も危ないぞ。ガルル・グレイも何か手は。ガルル・グレイモン、メタル・ガルルモンとオー・グレイモンが合体したからガルル・グレイモンでしょ。それともグレイ・ガルルモンなの。私はオーガモン、そう呼んでくれればいい。だあ、呼び名なんてこれこそ今どうだっていいだろう。おい、何かいい手があるのか。リーダーたちは高密度のデジタルウェーブによって操ら、流入口の他にデジタルウェーブを流し込んでいる接続ポイントがあるはずだ。あ、あそこ見て、上。よし、私が塞いでこよう。二人ともそれまでノキアを頼む。イーターから守ってやってくれ。ち、仕方ねえな。行くぜ。ちっ、厄介だな。さすがにこの数はヤバそうだな。どうすんのよ。あれは、え、嘘、ユーゴ。嘘だろ、だってユーゴはここに。そんな、兄さん。イーターが逃げていく。兄さん、兄さん、やっぱり今のはユーゴ。ユーゴが二人、二人がユーゴ。兄さん、これはテレさん。このタイミングでログアウトだと。いや、現実世界で誰かに無理やりログアウト。消えちゃった。今のがコネク。あら、目が覚めた。おかえりなさい。あなたが
あの化け物を操っていたの？それじゃあエデン症候群もみんなあなたが？いやね、最初から全部私がやっていたわけじゃないわよ。でもイーターの存在はすごく魅力的だったから、頑張って実験は大成功。あとはこれを利用してセット。そのためにはアナ、ユウコちゃん、もっお邪魔なくっつき虫がついていたってわけね。あなたの能力は少し厄介ね。さて、これで邪魔者はいなくなった。ピエさん、いや、動いちゃったね。はじこの装置のすごいところはね、自由に作成したアバターで人格そのものをクリエイトして、記憶と、ユーゴちゃん気づいてた？あなたがユーゴとしてエデンにログインしている時、あなたは本物のユーゴだったのよ。私が作った人格。違う、ユーゴちゃんの意思？そんなものほとんどない。そうじゃなきゃ、いくらあなたがお芝居が上手だとしても、ハッカーたちをだめつまりこの装置は電脳世界を通じて書き込むこともできるし、それじゃあ始めましょう。事態は急激に展開しているようだな。まあ何はともあれ、君のデジバイスのログデータからユウコ君の位置情報が割り出せるはずだ。ひとまず探偵事務所へ戻ってきなさい。君が興奮状態にあるのはよくわかった。それは無理もないだろう。しかしこんな時こそ冷静であらねばな。行動を起こすのはしっかりと状況を把握してからだ。それでこそ私の助手だ。すごいことになっちゃったね。アルタ！わかんねえことだらけだけどよ、はっきりわかったぜ、誰が敵なのかはな。それで、どうするの？って遊ばれて、誇りを踏みにじられたんだ。アラタ。じゃあな、お前も早く帰るよ。私はオメガモン、ロイヤルナイツの一人だ。ああ、そうそう、オメガモンだったね。ロイヤルナイツ？君に話さなければいけない大切なことがある。私はオメガモンへと合体したおかげで、自分がこの世界に来た理由を思い出したんだ。話さなければいけない大切…なんだかよくわからないけど大丈夫。このノキアさんにズドドドーンと任せておきなさい。ノキア、デジタルワールドだけではなく、君たちの住むこの世界も大きな君たちを今まで以上の戦いに巻き込むことになる。それでも力を貸してくれるか？当たり前じゃない。たとえ世界中が敵になったって、私のエロカワボディがえげつないものに巻き込まれてメロメロになったって、このノキアの心が死なない限りどこまでだって力を貸すよ。ノキア、ありがとう。やはり君はどこか懐かしい。よーし、行くぞ。私たち。アホ、そないなセリフ、逆にもうこれで終わりみたいやないの。ユーゴ、ユーゴハン、ご使用やから無事で。
遅かったじゃないか。テレビを見たまえ。アンダーゼロの。報道ではエデン症候群が集団発生した原因はハッカーによる、こぞってハッカーを批判する内容ばかりだ。逆に黒幕の岸辺のことには、あくまでも上白は被害者、そして岸辺はハッカーたちに罪をなすりつけ、今も上白優子を利用して九段のパラダイスロスト、それに関しては、だがおそらく岸辺の計画は佳境に近い。優子くんは計画の最終段階に欠かせない。岸辺はアンダーゼロに大量のデジタルウェーブを流し込み、行動の読めないイーターを見事に操ってみせた。おそらくあれは実験だったのだよ。デジタルウェーブとイーター、今まで利用してきたハッカーの掃除もできて一石二鳥だっただろうな。岸辺理恵は本来作為的に操ることなどできないデジタルウェーブの流れを操作可能にした。パラダイスロスト計画もいつ発動してもおかしくない。そしてそれと並行して、この計画の真の目的も探らねばならない。パラダイスロスト計画の肝はデジタルウェーブをコントロールして得ることができる何か。最近迷いが事件が起こった地点と新たに手に入れたデジタルウェーブの流れのデータ、これらの情報を照らし合わせれば、最終的にデジタルウェーブが注がれる点を予測することができる。おそらくその点こそが計画の中心地だろう。これらの検証にはしばらく時間がかかる。悪いが、もう少し待っていてくれ。あ、よかった。実はオメガモンが君と直接話したいんだって。ザクソンフォーラムに来てくれるかな。あそこならあんまり目立たないで済むだろうし。よろしくね。
意味勝てるかな。
できてるよ。
実力を見せてよ。
We'll be right back.
Thank you.
you